いただきます。いただきます。新米です。新米からいただきます。美味しいでしょ。うん。うんうん。ふっくら。うん。甘いよね。甘い。なんか秋を感じるわ。煮物とか食べたら。ね。味噌とね。うん。メカジキ。あ、これやばいやつや。うん。うますぎる。うん。うまっ。うますぎる。めっちゃご飯進みそう。おかわりしようかな。入れる。ごめん。ごめん。おいで。来た。食べるかな。出した。まだまだ食べれるんや。
イスからクリーミクッキーおいしい。